はいどうも皆さんおはようございます。こんにちは、こんばんは。フレイメーカーです。さあ、本日なんですが、ついに購入しました。レコードトーカー、ヒートソールをね、使っていこうと思っております。こちらね、プレイメーカーとね、ソウルバーナのね、絆の力となっておりまして、属性が異なるサイバーソグモンスター2体以上ということで、見た目もね、見ていただいたら分かる通り、ヒートライオと、まあ、デッコロトーカーが合体したみたいな、感じのモンスターになってるんですよね。で、効果もまあ非常に強くて、このカードの攻撃力は、リンク先のモンスターの数かける500ポイントアップする。まあ、2500とか、さらに1000アップして3300とかぐらいまでは結構いって、まあ、最大、リンク先に、モンスター3体いれば、一気に1500上がって3800までいくみたいな感じの効果になっております。で、自分相手ターンに1000ライフを払ってお高いのねターンに使える、1枚デッキからドローするっていう効果、これがねバリ強いのよね。だからまあ自分のターンで1枚ドローして、相手のターンで1枚ドローすれば、もう単純に強欲な壺よりも全然強いじゃないですか。で、まあ自分のターンに生き残ってればさらに1枚ドローできるから、このカード1枚でありえないほどのアドバンテージを稼ぐことができると。まあ、バーニングドローです、まさに。まさにバーニングドロー。この効果めちゃ強くて、まあこれをね、メインに使っていくという感じになります。で、ちなみに3000以下の、ライフが2000以下の場合に、この効果発動したら、フェイドのこのカードを除外して、エクストラデッキから、リンク3以下のサイバーストークモンスターを特殊召喚できるよみたいな効果もあるから、まあ結構強いんですけれども。で、コールトーカーデッキにはね、まあいろいろタイプあるんだけど、まあ一番強いと言われているのは罠型コードトーカーデッキっていうデッキだと思うんだけれども、あれをね、一応ね、使ってみたんですけど、結局、なんかマスターデュエルってシングル戦じゃないですか。だからね、罠いっぱい、まあ、引いててもね、なんかね、先行取られると、なんかいまいちなんだよね。やっぱ、罠は先行でセットするから強いのであって、後攻からセットしても、なんかいまいち相手の展開全部終わってて、なんかいまいちなんかその刺さらないっていう場面がありまして、で、これどうしたらいいかなって思ったんですけど、これ、デッコードトーカーヒートソウルさんがドローしてるじゃないですか。お互いのターンに1枚ずつ。だから、もう相手のターンでドローして即座に打てるカードいっぱい入れたらいいんじゃないと思ったんですよね。なんで、誘発罠ももちろん、ある程度強い罠はいっぱい神罠とか積んでますけども、大取り物とかね、この辺は。積んでますけども、ちょっとね、抑えまして、もう本当はね、なんかね、2段目ほとんど罠みたいな感じでしたの。構築最初は。だけど、やっぱ高校取ることも考えると、ある程度誘発のガン積みした方がいいなってなって、なので、今回は例えばエフェクトベーラーとか、これ結構ね、今で言うと取り使い、不安打率とかにも刺さったり、あとドローランドロックワード。これまあ展開系デッキとか、まあ不安ダリズムも結構育ったりする。とか、あとウサギなんか勇者ギミックとか、まあ不安ダリズムの地図とかね、ああいうのも使えたりするし、それからまあロンギヌス。まあこれは、ハカナマサスとかを除外する効果止めてられたりとか、まあいろいろね、あと不安ダリズムも除外できなかったりするし、まあいろいろね、刺さったりするし、こういうなんか引いて即打てる、なんか強い手札誘発もある程度入れまして、で、罠と誘発のバランスをなんかいい感じにして、先行取っても後攻取ってもなんかそこそこ強いみたいな、そんな感じのイメージでデッキ組んでおります。はい。でね、採用していて抜いたカードをね、まあ先に説明しておくと、やっぱ強制脱出装置、これはめっちゃ強いんだけど、やっぱその後攻でちょっとやっぱ手札腐るのが若干気になるなっていう。まだ先行で展開されている時になんか打てる誘発の方がいいなっていう風に思ったのと、あとね、これスケープゴート、これもねめっちゃ強いとは思うんだけど、入れとくとリンクモンスターだからさ、トークン相手のターンに出して自分のターンでなんかめっちゃ展開すれば、なんかありえない展開力あるじゃないですか。これ1枚か4枚になってるんで、なんですけど、やっぱどうしてもやっぱその初手で引いた時に、まあ、即座に打ってもリンク召喚できないからさ、このカードって。だからまあちょっといまいちかなってなって、ちょっとこれも抜いちゃって、まあ最終的にこんな感じの構築になっています。まだちなみに構築はすげえ迷ってますなんかああでもないこうでもない考えながら結構回してるんで、割となんかその定まんない、どなんかその先行に寄せるか後攻に寄せるかなんでね。先行に寄せるんだったらめっちゃトラップ入れるし、まあ後攻に寄せるんだったら全部誘発にするしみたいな感じだから、ちょっと難しいんだけど、まあ神罠はまあ先行でも後攻でもどっちから打っても強いと思ってるから、まあガン積みとか2-3で入れたって感じですね。はい。で展開方法はまあ結構簡単で、コールトーカーっていうのは手札から素材にできるモンスターがいくつかいて、マイクロコーダーとか、あとそれからコードジェネレーターとか、エクスポーターとか、この辺のモンスターを使って、リンク召喚を伸ばしていきますと。で、その
全部のモンスターをサーチできる、全部っていうかエクスポーターはサーチできないけど、この辺のモンスターをサーチできるレディバッカーは最強なんで、まあ、3枚積んであって、で、まあ、こいつを初動にして動いて いきながら、まあ、リンク3リンク4くらいまでつなげていくみたいなイメージですね。で、あの展開力そんなに上げなくても、まあ、トラップカードが強いですし、まあ、誘発もいっぱい入ってて結構強いので、まあ、この辺の、まあ、なんだ、効果で相手の、まあ、展開を抑制していきながら、こっちは、まあ、大エースアクセスコロトーカーを出していくみたいなね感じのイメージで動いていただければいいかなというふうに思っております。まあ、細かい多分テクニックいっぱいあると思うんだけど、これはまあ使ってないと分かんないかなと思うんで、ぜひね、めっちゃかっこいいしめっちゃ楽しいから、このデッキぜひ使っていただければ、あの主人公デッキやし、はい、やっていきましょう。デュエルスタンバイ。あー、ハンド強そうじゃないですか。これ結構強そうじゃないですか。レディーデッカー召喚、最悪止められてもいいよ。レディーデッカーの効果発動、あ、止まんない。 OK、 レディーデッカー止まんないのか。なるほど、止まらないは結構強いな。コードジェネレーターでいいか。コードジェネレーターでいいな。コードトーカーはね、テクだからリンク素材にできるとかいう、なんかぶち壊れモンスターがね、素材になれるやつがいくつかいるんで、まあ、そこでまあ展開していくことができますから、これ増殖する時食らわないっていうのも結構強いんですよ。これ増殖に投げられたら、まあ、今回裏がありますけど、あの止まればいいっていうのがありましてね、めちゃくちゃ強いですこれ。でマイクロコーダーの効果を発動して、サイバレットコンフリクトというのができる。こいつは何でも無効にできるカウンタートラップ。ただしコードトーカーモンスターが場にいなければならない。そしてコードトーカーとコードジェネレーターを使ってリンク召喚、これが新規の力だ。現れろ、力を借りてソウルバーナー、デコードトーカーヒートソウル、きたー。これが真のエース、これが新規エース。コードジェネレーターの効果を発動するぜ。チェーンスしたねえか別に。コードジェネレーターの効果によってレゴを墓地に送り、そしてレゴの効果発動、こいつの効果により墓地を送られた場合特殊召喚することができる、かっこデュエル中に一度。そしてどうしようかな、無限攻撃をケアするかヒートソウルへの攻撃をケアするかっていう話なんだけれども、デコードトーカーでもとりあえず1枚ドローしてから考えるやつ強いですね。いいですよ、いいですね。これ今回ですね、あの先行でも後攻でも一応戦えるようにですね、誘発も罠もどっちも結構入れてるんですよね。まあ、リンクリボーか、リンクリボーでいいや。無限保養は別にいいや、神戦闘あるし。でリンクリボー、はい、特殊召喚で、あとはこのトラップカードと、それからまあ誘発で相手の動きをよ阻害していくという、まあそんな感じでいきましょう。ここでエンドですね。まあ、ポチのものです。これね、これでまああれですね、あの相手の、まあ、動きは、まあ、トラップカードと誘発を使って、まあ、抑制しながら、このデコロとかヒートソウルを使ってバーニングドロー一生していくと、うおー、バーニングドロー、なに、あー、開幕いいよ、開幕はいいや、開幕はいい、はいはいはい、楽融合捨てる、なるほど。ってことは楽融合もあんのかな、もう OK、 はいはい。でアルベル出てきて、でカードを1枚ドロー、 OK、 バーニングドロー成功。アルベルはもう別にいいや、まあ、楽融合にウララ打つのが一番いいかな。でウララ打ってきて、でウララになんか計らとか言われたら、そこをコンフリクトって言えばいいから、多分大丈夫さすがに。はい、楽園開幕、まあ、ここはウララって言って止めていこう。まあ、これがね、ヒートソウルってものすごいアドバンテージ稼げるからさ、行ってこいで維持するのめっちゃ大事ってのあるよね。さあこれでウララによって楽園融合は止まっていく。大丈夫か、まだ動ける手数はあるのか。数値融合とかできます、あ、ゴードンね、なるほど。これは止めた方がいいか。うおー、バーニング神戦うおー、強欲で貪欲な壺をバーニング神戦で止めていく。よし、バリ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 バゴーンよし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 、相手の展開完全に止まってるぞ。おめえ、いいですよ、よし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 、まだまだ妨害残したのによ、まだまだ動いてもらって構わないぜ。ドロー来た、バーニング神戦、バーニング神戦来た。ちょ、ライフ、まあ、一応減らせるか。でライフ減らして、で1枚ドロー、ドットスケーパー来た。でリンク3以下は特殊召喚しない。
で、まあ、一応ね何やるか分かんないからね、コードトーカーはこの盤面に維持しながら、コンクリプトを打てる状態にしておいて一応動いていくのが多分好きだと俺は思う。だから、コードトーカー名称が盤面にいる状態を維持して、でここからリンクションでしょ、でコードジェネレーターはコードトーカーの素材になった場合にデッキからなんかまた送れるから、これで送ってコードジェネレーターの方か、はい、でですね、ロッドスケーパー召喚、トランスコード直でいいか、コールトーカーとロッドスケーパーを使いリンク召喚、現れろトランスコードトーカー、そしてトランスコードトーカーの効果を発動。このカードは墓地に存在するリンク2以下のモンスターを特殊召喚できる。これによってコールトーカーを特殊召喚、そしてアローヘッド確認、召喚条件は効果モンスター2体以上、トランスコールトーカーとコールトーカーをリンクマーカーにセット、サーキットコンバイン、うおー、ストームアクセス、現れよリンク4アクセスコードトーカー、この盤面かっけー、やば、マジでマジでソウルバーナーとプレイメーカーじゃんこれ、かっこよくないですかこれ。で相手のモンスターをぶち壊して、おら行くぜバトルベース、うわー、バーニングインテグレーション、アクセスインテグレーション、つえやばい、このデッキめちゃくちゃ楽しいじゃん。いやーマジでちょっとブレインズ好き嫌いしてる場合じゃねえな。俺ちょっとあのブレインズの日記の途中くらいからまだ見てないんですよね、続きアニメの。ちょっとねー、そろそろ乱さないとガチやばいことが起きる。ロビーナはやばい、ちょっとこれアーティファクトロンギヌス、あれ結構打った方がいいよこれ。ちょっとロンギヌスの槍打つわ、うわー、ロンギヌスの槍をぶち込んでいくスタイル。エヴァンゲリオン初号機発進、ロビーナでイグルンですかね、はいはい、でイグルンはな、どうしようかな、エンペンにウサギ打つか、エンペンサーチでウサギ打ったらいいか、それはいいや、もう増殖してる字とかいうカードめちゃくちゃ腐ってんなビビるぐらい腐ってんな、はい、このなんかこのペンギンに打てばいいんじゃないかな、墓地全部いくよねこれね、アドバンス召喚したらね、はいはいはい、墓地いくよね、で墓地行ってエンペン召喚して、でエンペン効果ここにウサギぶち込んでいけばいいと思う。これで特殊召喚したモンスターの効果一応発動できるようになるから、はい、でそのエンペン君ちょっと一回どいてくれる、はい、ありがとう。いやでもこれ誘発しか引いてないのやばいなこれ、俺の手札も頼む、ちょっとなんか何がいいかな、で レディーデバッカーだな、レディーデバッカーはちょっと引いてください。でなんかモンスター召喚はあできない、なるほど、召喚はできない、あそれでターン白なんだ、何も出さないんだ、なるほど、いや俺も何もできない俺も何もできなくて草これ誘発多すぎるとこうなるんですよね、これがちょっと若干やっぱ弱いところかなっていう。ちょスケープゴート入れた方がいいかな、いやなんかスケープゴートなくてもなんか動けるかなと思ってちょ抜いちゃったんですよね、スケープゴート最初入れててすげえ強かったんですけど相手事故ってくれてるわ。エクスポーター、これさサイバースに変えたら動けるか、誘発を、これ絶対使わないモンスターとりあえず召喚するわ、100億パー使わないモンスターで、リンク召喚してアルミラージ変換していく、でこれでサイバース毒用意して、いやなんだろうねあれ、夢の街だったら書き入れってことだから出してると思うんだよな。とりあえずエクスポーターと、アルミラージでリンク召喚、現れろコードトーカー、でこれで一応あのコンフリクトあるんで、これでコンフリクトで向こうに行きます、相手のカードいきましょう。なんかあんだよね、なんかあんだよね、なんだろうこれ、ちょっとわかんねえな、まあ、とりあえずコンフリクトあるからなんかその初動を止めてあげれば多分止まると思うんだよな、あの取り扱いは多分ね、その1枚の召喚権を止められたら結構きついはず、おそらく。
謎の地図だけやめてください。羽はきちいな、羽はきちいな、羽はきちいぞ。これやばいか羽鬼きついぞ、やばい。ちょ1300棒立ちやばい。あー地図はやばい、地図はやばい。ちょっと待って、ちょっと待って、裏どこにぶち込めばいいか。裏どっかにぶち込んだらいけるこれ。まあ、ロビーナからの、あーオッケー、特艦ね。で特艦効果、ロビーナ回収はいいや。はい、オッケー。ってことはこれロビーナにうららぶち込んだら止まる可能性は微妙にあるな。いやこれうらら撃つしかねえ。よろしくお願いしまーすサマーウォーズみたいになっちゃった。よろしくお願いしまーす。止まっていただけませんでしょうか。え、あ、それはいいや、それはいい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 、別に大丈夫だ。そいつはいい、別に大丈夫、大丈夫、大丈夫。そいつは別に1200打点は大丈夫だ。超えられない。ディメンションアトラクターで超えられると思ったか。俺の打点は1300だ。よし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 、耐えてるぞ、耐えてる。エフェクトペーラー来た、エフェクトペーラー来たぞ、エフェクトペーラー来た。いやでも誘発しか引かんのやばいな、これ誘発しか引かないけど、いやこれはもうなんか強引に行くしかねえ。ちなみにこの屋敷わらしはあんま刺さんねえからもうこれ使っちゃっていいね。でトランスコールトーカーを出していこう。さあ強引に強引に展開していくぞ。いけ、トランスコールトーカー、トランスコールトーカーの効果を発動するぜ。トランスコールトーカーの効果により自分の墓地よりリンク2以下のモンスター相対を特殊召喚できる。現れろコードトーカー。ちなみにこれで総合リンクになったためもう戦闘効果で破壊されなくなったぜ、コールトーカーは。ちなみに効果の対象にはならねえ今、トランスコードもコールトーカーも。つまり無限効用とかは効かねえ。行け、コールトーカーでアタック、そしてトランスコールトーカーでアタック。よし、完全に相手のモンスターを背負っている。ただ相手には謎の地図がある。なんとかしてイグルンを止めていけばギリギリ止まるんじゃねえかと思う俺は。いやこれアクセスするかどうか迷うな。あ、これバーニングドローじゃないか、これバーニングドローだ、これバーニングドローして、バーニングドローが一番強そう。そしてバーニングドローの効果でトラップカードを引き込むぜ。来い、うわー、バーニングドロー、何マイクロコーダー、マイクロコーダーワンチャンじゃねえこれ。これアクセスして相手の伏せカードを2枚でも割れるぞ。デコロトーカー、ヒートソウルとマイクロコーダーでリンク召喚。うわー、風をつかめ、アクセスコードトーカー。そしてアクセスコードトーカーの効果、あー、こっちが先、マイクロコーダーの効果をチェーン1、そしてチェーン2、アクセスコードトーカーの効果を発動。ヒートソウルのリンクマーカーの数かける1000ポイントの打点をアップする。うわー、ピロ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 。でサイバネットマイニングとかいう、まあ、あんま強くねえなこれ、でも言うて。でアクセスコードトーカーの効果を発動。自分の墓地のリンクモンスターをゲームから除外し、貴様のフィールド上のカードを破壊させてもらう。アクセスインテグレーション、アクセスコードトーカーの効果発動。こっちかな、アクセスインテグレーション。よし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 、墓穴か、なるほど、墓穴ね、墓穴確定。では私はこのままターンをエンドし、お前のモンスター効果をエフェクトペーラーでなんとかして止めることしかできないが、ちょっとこれで頑張るわ。いやでも意外と止まんじゃねえかな、エフェクトペーラー結構。あ、よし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 、あれ誘発だろ絶対。じゃああれ誘発や、相手も事故ってるぞ。無限本よ来た、アクセスコールトーカーの効果発動。墓地のリンクモンスターをゲームから除外し、アクセスインテグレーションつえバトルぐわー、外長駆除大成功。これ取り使いがプレイメーカー様に逆らうんじゃねえ。あー、ハンドなんか割と強そうな感じありますけども、ハンド割と強そうな感じありますけども、エフェクトベーラー君聞きますこれ。強欲で金満夏穂君はいいですわ。はい、オッケー、強欲で金満夏穂君は大丈夫。まあ、取り使いかこれ。あ、取り使いくせえな。イグルンかロビーナ止めるぞ、オネスト。
リンネルパーシャスなんだこのデッキ。で、なんか全然違え、なんかこれ、なんかこれ、過密は、なるほど、これ何これ、このデッキこんなことある、あれ、ありがとうね、なるほど、そういう、いや、そのタイプ、そのタイプのデッキ、いや、キモいな、結構キモいぞ、これ結構、これこのタイプのデッキか、もしかしてこれあれですか、あの山盛りにカウンタートラップ入ってるみたいな、うーわ出た、そのタイプか、めんどくさそう、うーわ4癖希少すぎ、ワロタ、いやそのタイプのデッキで4癖はマジやばやばいって、レディディバッカ通るわけないんだよな、レディディバッカ通るわけない、紙つ見えてるし、ちょっと待って、なんとかしてモンスター数を維持しながら、カウンタートラップを吐かせ続けるしかないが、いやこれドットスケーパー渋じゃね、ありえん、ありえん、ことするしかねえ、これこれで、いやこれ守備力2100あるんですよ、ドットスケーパーくん、これ結構ね、これバリッキリやでは、あ、まずそれ目いい、全然殴るのはいい、殴るのはいい、しかもなんか、オネストってさ、なんか相手の攻撃を吸収するみたいな効果でしょ、だからオネストでも突破できないんじゃねこれ、実はこれ、実はマジでこれいけんじゃねえ、これこれワンチャンあるぞ、ワンチャンある、ドットスケーパー、ドットスケーパーを盤面に残しながらとりあえず強欲で貪欲なツボを発動していく、で強欲で貪欲なツボの効果、まあ、10枚除外して2枚ドローしたいんだけど何かありますかと、お尋ねしていく、何かはあるね、うわいやこれ打点抜かれてなんじゃん、これいやリンパはカウンタートラップはあれなんですよね、見せつけて、パーシアスをエクスターデッキかデッキから出してくるっていう、なんか結構やばい効果あるんですけども、ちなみに今解放のアリアドネとかいうなんかぶち壊れモンスターの効果によって一応コストがなくなってますんで、手札コストライフコストが一切なしで発動できるっていう、ガチでやばい、やばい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 、これ止めるしかないか、過密発動、これはなんかもうなんか許したら終わりな気がする、無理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 すぎる、無理すぎる、ガチで無理すぎる、ちょ、ライフコスト払えや、おせめてライフコスト払えや、おかしいだろ、おかしいだろこれ絶対戦見せはおかしいだろ、どうなってんだこれ、レディディバッカー召喚するしかねえ、通すしかねえ、レディバッカー効果発動、通れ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 、いや通れた、おレディディバッカー通るのか、通る、いやこれアクセスインテグレーションもしかして全部通るとかいう奇跡起きる、これアクセスインテグレーション全部通るとかいう奇跡、これどう、リンクアップで、これエクストラデッキから除外して、除外したモンスターがリンクモンスターだったら特殊ができるってモンスターなんだけど、リンクモンスターしか入ってないから特殊ができる、アクセスコールどっか行った、いやアクセスコールどっか行ったら痛いが、ここで、いやこれリングリボーを出したところでマミ見ねえしな、カウンターはチェーンディーだから意味ないんだよね、別に。なんかそのスペルスピードの関係上、なんかリンクリボーが全く意味なくて、いやまあこうするしかないな、一回こうして、で戻して前、ドットスケーパー戻す、でコールトーカー出す、はい、やばいカード入ってんじゃん、焦点の角笛でやばい、やべ、これ俺マスターデュエルで初めて歌ったかもしんねえ、やばいやばい、ちょっとメインフェーズ終了しないといけない、なるほど、バトルフェーズ入るしかないね、殴れないから、ちょっと待ってくださいね、メイン2で動きましょう、いやしょうがないですね、じゃあもう一回コールトーカー行くしかないか、スプラッシュメージあるか、いやこれスプラッシュメージなんじゃないかな、リンクアップルとレディーデバッカーでリンク召喚、現れよ、スプラッシュメージ、スプラッシュメージの効果を発動するぜ、スプラッシュメージは自分の墓地のサイバースを特殊召喚できる、いやこれもしアクセスコード通ったらこれ相当でかいですよね、これアクセスコード通ったらだってさチェーンできんからよ、でトランスコード出して
無理無理だ無理だ無理すぎる無理すぎるだ。どうしたどうやって勝てばいい、どうやって勝てばいい、これ絶対無理だ。先行カウンタートラップ4クセはキモいって。勝てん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 、誰が勝てんだよこれ。